者の剣となれ。力がみなぎってきたわ。荒ぶる闘気舞吹雪け。やるな。任務を果たす。やろう。くそ。癒しの力よ。かの者の傷を癒したまえ。邪魔はさせないわ。
かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守る盾となる。かの者の剣となれ。かの者に力を。やるな。ボーゼルボーゼルどうした。まさか。毒だと。ボーゼル無茶です、レディン殿。ええ。それに構わん。わかっている。ならば。ボーゼル。ボーゼル様が。どうするんですか。黙りなぎゃ。ボーゼル。レディン殿。私は、王子の御心のままに。私の剣も、なかなかのものでしょ。暗殺されたボーゼルの仮面と理想を受け継ぎ、新たなボーゼルを
怖に引きつる敵の顔が見えるようですよ。恐怖に引きつる敵の顔が見えるようですよ。ドラゴン相手でも勝てそうよ。強くなりすぎちまったか。早速力試しといくか。女神様からの新たな使命ですね。